4月19日にスタートした長谷川京子主演のドラマ、ミストレス、NHK。このドラマは2008年からイギリスで放送され、シーズン3まで制作された人気作品。その後もアメリカ、ロシア、スロバキア、韓国でリメイクされるほど、今を生きる女性の生きづらさが巧みに書かれていると評判の内容だ。各話で驚くような事件が起き、それを乗り越えていく女性の姿は、ラブサスペンスでもあり、ホームドラマでもあると言われている。中でも長谷川京子演じる心療内科医の柴崎香織は、患者の一人と不貞関係に陥り、その相手が亡くなったことから不貞相手の息子から疑惑の目を向けられるように。さらにその息子に恋愛感情を抱き始め、濃厚なベッドシーンが用意されているらしいのだ。長谷川はこのドラマの番宣のため、4月13日放送の土曜スタジオパーク NHK に出演し、松坂桃李や菅田将暉の後輩である杉野陽介演じる隆との濃密なベッドシーンがあることを明かしました。さらに杉野が現在23歳で、40歳である長谷川よりかなり年下であることに触れ、二人は衝動や勢いでそういうことをするわけではないので、ゆっくり、慈しみ合うようにって、と指導したことも告白。また、番組 MC の45歳独身である原口雅臣アナが、たとえ恋人であっても他人と一緒にいられない。結婚しても別居婚がいいとの結婚観を話すと、食い気味に、努力が足りないんじゃない。と鋭い一言を投げかけるシーンもあり、40代女性の強さのようなものも感じさせてくれました。女性指揮者、2010年10月期に放送された、セカンドバージン、NHK では、主演の鈴木京香とのキスシーンやベッドシーンを演じたことで人気急上昇した長谷川博己。それに倣って、このドラマでは長谷川京子が杉野陽介とラブシーンを演じることで、杉野を人気俳優へと押し上げることになるかも。